はい、どうも皆さんこんにちは、もしくはこんばんは、ブームアップゲームズの三平です。はい、今日やってまいりました、ほぼ最速ガチャ実況これちょっと病み上がりでそんなことないですよ、もう回復して、ちょっとくしゃみるしすぎて首が痛いんですけど今回もチャレンジしたいと思います、ドッカンバトルまあ前回は新しい演出が追加されて、それを紹介するとともに、まあ、ちょっと厚めな演出入ったんですけどね、ちょっと残念ながら、まあでも SSR に進化できる地属性の、まあ、悟空だったんで、あ、地属性、違う、体属性の孫悟空、スーパーサイヤ人だったんで、今回は、連続ガシャではなくて単発で12回、こちらの方でチャレンジしていきたいと思います。はい、で今回挑戦するのは、こちらゴッドラッシュ、SSR の新規追加はなくてですね、まあ海洋神 SR の海洋神1体のみとなるんですが、ちょっとこれ簡単に紹介した方がいいかな、これですね、とまあ地属性と、まあ、力のカードを持ってるプレイヤーにはまあ使いやすいと思うんですが、まあ今回のメインはこちらですね、SSR のまあゴッド、ウィス、ビルスをはじめとして、まあサイヤ人ゴッドの孫悟空と、あとゴッド SS の悟空とベジータ、こちらの方がですね、まあ、ピックアップ超三アップとなっておりますので、まあ、こちらの方を狙って今回は単発の12回、まあ、チャレンジしていこうかなと思います。で前回ですね、動画の方でまあ、コメントの方にも、まあ、書いていただいたんですけれども、やっぱり演出の方で、まあ、3つ目のカットインがあると、でそれを出るとほぼ SSR 濃厚という情報を提供いただきまして、まあ、ぜひともですね今回は出しちゃおうかな3つ目のガットインを出しちゃおうかなまあ先ほどテストで、まあ、引いたんですけど、まあ、散々な結果だったんで今回はみんなの前で絶対引いてやるということで、ゴッド引いてやりますよ早く弾けって、分かりましたあ、今回はまあ単発で12回紹介していきたいと思います。はい、あれ4つ、これワンチャンあるんじゃない、この前あと自分弾いたかどうか分かんないですけど、これ文字が虹色になるっていうパターンの演出もあって、あとセリフも変わる、ちょっとカットになかったんですけど、あれこれレア ?SR? レアか、ピーテルもね、グレートサイヤマン2号に進化できる、まあ今ちょっとイベント終わっちゃったんですけど、生きるかもしれないんで、まあ SR のピーテル引いた時はありかもしれないですね。そう、サタン来た時は終わりなんだよな。ちょっとカットインほんとなかった時結構寂しいっす。やばいやばいやばい、あー今日なんか女の子キャラが珍しく2連引けてますね。女のキャラそんなドラゴンボールそうそういないんじゃない。あー、え、嘘やばいやばいやばい、3連続でやばいが飛んでる。おい、まあ言っても、まあ SSR と SR が多分本来の確率より3アップなんで、もともとそんなに引けないっていう可能性は。トーマってこれあれですよ、なんだっけ、バーダックバーダケン。よし、気合い入れ直して。セリフは変わらず、やっと悟空が2昇格か、2昇格で、おっ来た、とりあえず新 SR 海洋神、ああ弾けた、よかったよかった。よし、これSR なんですけど、必殺技発動時に仲間のアタックを 15% アップできるので、まあ、地属性でちょっとあんま強いカードがない場合には入れるのもありかなと。
うわあ、昇格ならず。レアのトランクスか。ちょっとぜひともですね、せっかく本当情報提供いただいた、ね、カットイン3つ目のカットイン、そう、ぜひとも見せたいですね。まあ自分も見たいんですけど。あいっこー、これまあ食べる時間かけないからどうだ、あやっぱレアか。くそー、地属性はいいんだよね。地属性来てくれるのありがたいんだけど、地属性 SSR が欲しいんですよね。来い、あーサタン違うよ違うよ。逆になんか超弱小演出から SR とか SSR 出したらちょっと見てみたいっすよそれはそれで、もう何にも演出ないのに、なんか俺 SSR 弾いたけどみたいな。わーい、あ、これシキーンって言いながらこの花手が虹色になってるっていう、これ昇格確定なのかな。あ、カットイン2段階からいったね。でかかったっすね、でかい。ほんと、カットインがでかいと。おっ、おー、出た、来た来た来た、ドッカン史上初初白星、おっし、よかった。これヒーロー側、正義側のキャラクターの早属、即属性、ちょっとフリーザしか持ってなかったんで、これちょっとぜひとも強化して、ちょっと展開一武道会頑張ろうやべえ、あとまだ4回もできるびっくりした、もう終わりにしようかと思ってた結構虹色あれなのかね、 SR とか。おお、来たこれ今なんか、しかもやべえちょっと声聞きそびれたけど、なんか声いつもと違ったっすよね。カットイン3つ目、あーない、あー、でかいっすね。おーおー、いつある。あ、やっぱ虹色出ると結構強いっすね、期待度は。結構サタンの時虹色ですね。あー、そう、サタンって本来ならばあの宇宙船っていうのはカプセルより期待度超低いんですけど、いやでも虹色出ると結構期待度跳ね上がりますね。17号かな、虹色が SR 確定以上確定ですか。ダメです、確定とか信じちゃダメです、確定とかは言えないです。皆さん、確定とか信じちゃダメですよ確率の問題ですから、確率の、ただ期待してくださいと。おいこれいこう、ゼロ演出からの SR とか SSR 出そうほい黒髪おマジ、こっから俺今演出ゼロだけど、こっから SR とか SSR とか出たらすごくない誰だっやっぱ出ないわな出ないよな。残りラスト第3カットインお願いします。佐々木来ました、この後です。あー、まあもしかしたら出るかもしれないしね。これやっぱ黒髪の時はもうカットインは絶対入らないのかな。あー、スポポビッチはい、というわけで今回の結果なんですが、これ何回目、ドッカンバトル4回5回くらいやって、初めてですね、結果を残せました初めて結果を残せました。今回見事ですね、ピックアップされてるですね、ゴッド SS 孫悟空、この面出てんのかな、
と副属性の見事引けましたんで、こちらの方ですね、ぜひとも今現在開催中の天下一武道会に合わせてちょっと鍛えて、そこで鍛えてちょっといい成績伸ばしていきたいと思いますね。今回、まあ、あと演出の方ですね、残念ながら3つ目のカットインは見れなかったんですけれども、虹色のあの花手の時に虹色の演出から SSR 今回こうやって出たんで、結構あの演出期待度高いんじゃないかなと。動画の方でまた後でちょっと自分も確認するんですけれども、虹色とともにあのセリフが変わって、多分前回も多分セリフ変わったやつは SR 以上だったのかな。なのであの演出、あの声が打つ、カメハメハを打つ時に声が変わる、あとカメハメハ打つ直前、打った後に変わるやつと打つ直前に変わるパターンとかもあるので、ちょっとですねこちらの方は検証しがいがあるというか、もう出てきた時はかなり皆さん期待していいんではないでしょうかね。はい、ぜひともですね、よかったら皆さんもガシャどんどん引いていきましょう。はい、じゃあ今日はこの辺でですね、で、あの私ですね、あのブームアップゲームズ、またブームアップゲームズ公式チャンネルではですね、このようなですね動画をですね配信しております。で、気になる方、詳しくはですね、あのこちら下の動画説明文の方にですねリンクなどがございますので、こちらの方をぜひですね、あの確認してみてください。はい、それではまた次の機会にお会いしましょう。さよなら、寄ってよ